時間以上睡眠を行うことで怪我や病気の自然回復が期待できます。ただし睡眠中も緩やかに空腹と渇きが進行していきます。適切な栄養補給をおすすめします。出かけるんですね。気をつけて。僕も頑張ります。Choices within my